5ドコモティームダンデライアンレーシング牧野忠介選手、優勝おめでとうございます。そして優勝チームプリンシパルにもご登壇いただきます、ドコモティームダンデライアンレーシングの村岡清プリンシパル、どうぞお上がりください。大きな拍手をお迎えください。それでは皆様お揃いになりましたので、はじめに今大会の優勝者をたたえまして、国歌君が代の演奏を行います。では会場の皆様お揃いになります。ご起立ご脱帽のご協力をお願い申し上げます。マーク